1957年のジャイアンツ打線を紹介。1番レフト岩本隆、2番ショート広岡達郎、3番センター与那嶺要、4番ファースト川上哲治、5番ライト宮本敏夫、6番キャッチャー藤尾茂、7番セカンド内藤博文、8番サード土屋正隆。この年はキャッチャーの藤尾、ファーストの川上、外野の与那嶺の3人がベストナインに選ばれました。